右？ん？トラックまだ止まってるしなんでトラックあそこ入ってあかんの？いや入ってもいいけど自動車が入ってくるけどみんな邪魔してるよ仕仕事なんかでトラムか。取ってって。事帰られんのかな。うんパパどこ行った？もう喋らんといていいもん。特等席取ったんでね何が？乗用車で来てどれの？乗用車で止まるところに来てこなんで何分までこれ？ 30分後だよもう終わる